そして何が起こってるかというと、昨年2012年末に避難者帰るの落書きが市役所の入り口など4カ所に書かれている事件が発生すると。これ実は全国の NHK ニュースで報じられたんです、市役所 の、 あ の、 柱の入り口の柱のところに避難者帰れデカデカとね、書いた字が放映されたんです。そういうことが起こったんです、いわき市内で。それだけじゃないんですね、今年の正月、まあ、1月でしたけども、1月には、仮設住宅駐車場の車7台がフロントガラスを割れたりペンキをかけられるとする事件が起きました。多分避難者帰れというね、同じようなその感情じゃないかな。さらに今年の5月末には仮設住宅へ向けてロケット花火が打ち込まれるという事件が発生しました。これいずれも誰がやったかっていうのは未だに多分犯人に捕まってないと思います。とにかく鬱積した感情は同じ原発被災者に向けられるという異常な事態がこの原発震災がもたらしたものだと。ナイス、これ本当悲しいですよ。被害者同士がこうやっていがみ合うとかね、同じもう力を合わせてこれ原発なくそうとかね、完全賠償貸し取ろうとかね、力を合わせるべき被害者同士がこういうわけですから、で本当に悲しい異常な事態が私たちの今目の前で起きていると、進行していると、終わらないと、2年8ヶ月経ってますます深刻化しているという現実です。で安心して住める環境づくりの除染ですね、基本となる除染、この遅れも深刻ということです。で住宅での除染は計画戸数に対して実施は4分の 実施率は4分の1です。で除染しても線量が下がらなかったり元の線量に戻ってしまったりして再除染が必要だというのも実態です。また作業員の労賃金跳ね問題、社会的、反社会的勢力の介入問題ね、まあ、こういった問題も取り沙汰されているという状況です。いや本当除染というのは難しい問題がいっぱいありますね、森林除染ってのは本当難しいんですけども、今一応原則国はやらないということになってて、ただし家屋の20メートルまではやると。だから家屋の敷地の20メートル以内に森林部分があればその部分まではやるとまあこうなったんですけども、なんかね、家の前のずっと続いてる例えば森があってね、林があってね、家から20メートルのところだけは除染したけどもその先は何もやってないと、いうんで安心して進めるかっつったら進めないんですよ。現実問題はそういう問題が起こったりね、まあ、とにかくそれだけではなくて除染はしたけどもなかなか下がらないとか上がっちゃったとかね、いろんな問題が出てきているという状況です、それに、まあ、今言ったのはその家の話ですけどね、もう他にそれは農地だとかね、土壌だとかため池だとかもダムだとかもいろんな問題がありますからね、ため池とかダム、農業用のダムとかこれからですから、そもそもやるかどうか、まあ、そんな状況でね、本当にまたまた問題は続いていると。で賠償では東電はあくまでも狭く小さくしようとする姿勢です、長期避難生活への賠償ではそれまでの生活を丸ごと奪われた実態に目を塞いで生活再建には程遠いことが根本問題です。ともかくで避難地域以外にの人たちに対する賠償では健康に対する不安の声なんかは全く耳を傾けようとしません。わずかな一時金で終わらせようとすることが根本問題です。いわき市民は私も含めてなんですけども、こんなわけで、賠償は、一応その飛行直後にね、いろいろ大変だったでしょうということで慰謝料みたいなお金は出たんです。出たんですというか私は請求してないんです、請求があれば出しますということで一応基準は示されたんですね。だけども精神的被害なんてのは去年の4月22日で終わりでってされてるんです。いわき市民は多分4月22日だと思いますけども、3月の大震災があって原発だったのが爆発してからあんた方の精神的被害は4月22日までです、東京電力が決めるんですよ。それ以降はあんた方に精神的被害はありませんと。我々は未だに原発事故の収束がせずにね、また汚染水も流されてね、
未だに精神的被害を受けてるんです。私はね、それを東電はそれは精神的損害じゃないとこう言い張るんです。まあそんなこともあって我々はもう今訴訟に踏み切ってます。とにかく原発事故の収束するまで毎月賠償しろということでの訴訟をやってるぐらいなんですね。まあ、ともかくそんなことで、その避難地域に対する人たちへの賠償についても避難地域じゃない地域に対する賠償についても全く東京電力は、そもそも生活の実態に目を向けようとしないというところが根本の問題ですね。いずれの住民からも集団提訴されて、とにかく賠償金だけじゃないんですね。我々 の訴訟の提起した動機そのものはね、もちろん賠償の問題はありますけれども、ただ今後これからの健康問題だとかね、健康管理の問題だとかね、まあ、そういうことも含めて国家としてね、どういうその政策でもって住民を支えていくかというその政策をねきちっとこう作るというそういう提起も含めた提訴になっています。時々新聞に戻りますし、特に新聞赤旗なんか今日昨日あたりは載ってたのかな、いわきの福島地裁いわき支部で第2回報道弁論があったというような記事が多分載ったと思うんですけども、あれですあれが私にも加わっている、裁判になっています。で最後に、原発事故収束労働者、この問題も深刻なんです。いわゆる事故前で言えばいわゆる原発ジプシーと言われた方々ですよ。ああいう方々が今事故収束作業に携わっているのが現実ですが、ただとにかくその原発に関わってなかった人もどんどん入ってるんですね今ね。むしろその原発に関わってた熟練労働者がどんどんやってられっかっつんでもうどんどん辞めていくというような状況が現場ではあるようです。労働者は過酷な環境で懸命に働き福島県民の安全を担っていると、で我々自身がそういう位置づけです。原発で今収束作業に働いている方々がいなければ原発の事故の収束がありえないと、あの人たちが本当にその自分の健康の管理がきちっとできてね、その心配なく働ける労働条件環境を作らないと事故は収まらないんですから、とにかく彼らがいないと事故は収まらないんです、いうそういうふうに我々としては思っております。ところが事故前から必要な時だけ作業員を集めるために多重下請けや偽装下請け構造が実は今も変わらないんですね。ピンハネ率はひどい場合は9割近いという、これはもう労働者からの告発で分かるんです、こういうのは、というのが実態。被爆線量が高くなると辞めさせられますからね、一応その年間でこれだけ浴びるとダメよということになってますんでね、それぞれで健康管理のために必要なことなんですけども、ただ要は使い捨てなんですよ。線量が超えるともう使い捨て、あとの労働の保障は何もない、もうあんたも終わりでということで使い捨て状態ということなんで、そのために線量計画士なんかも発生するんです。だから会社としてね、下請けの会社としてやる場合もあれば、あるいは労働者個人がね、やっぱり放射線量を浴びなかったことにしようということで線量計を持っていかないで作業場に入るというようなこともあるんですね。でそれはその被爆がさ、もう自分の健康はとにかくもう犠牲になってでもやらなくちゃいけないと、でなおかつそこしか仕事がないというそういう状況もまたあって、今そんな状況の中で原発事故収束労働者のが働いているということになってますね。熟練労働者が激減していることが度重なる事故の原因要因とも言われて、これはもう実際そのようです。やっぱり何人かでチームを組むわけですけども、そのうちの例えばその原発で作業した人の経験は一人しかいないとかね、そういうチームもいくらでもあるんですよ今。いやだから何が起こるかわからないと、だから現場で働いてるある程度現場を分かってる人なんかの心配は要は何が起こるかわからないと、汚染水どころの話じゃないという話で、だから何が起こるか分からないというその何が起こるということ何を想定してちょっと言ってるのかったらねよく分からないところはあるんですけども、まあ、とにかく汚染水どころじゃないかもしれないぞというようなことも言われているようなんです。ここに書きましたね、避難、連鎖的にトラブルが発生し大事故になる恐れもある。
と指摘する人もいます。したがって労働者の身分保障、労働条件改善は不可欠だということです。でこの中にはさっき私も言いましたけども、その被爆線量が高くなったがためにもうその現場で働けなくなった方々のその後の保障ですよね。生活なり労働なり、その保障もやっぱりきちっとこの身分保障の中に含めて考えていかないと、本当にその自己収束作業そのものが進まないということです。というわけで、これでも多分言い尽くせないですね。もっともっといろんな問題が あるはずなんですね。医療とか介護とかの問題でもっと現場でね、いろいろ掘ればね、もっと出てくるはずなんです。2年8ヶ月経っても今こういう状態です。